今回はマザーズウェディングでケイトを使っていきまーす。貞子？貞子じゃない。お前なんか裏 DVD やってた時も貞子結局1、2回しか当たんなかったんだよ。あ、俺がスマチャク使いたいだけなのに。ここでもスマチャクの判定になるのかなと思ったけど。あ、なんか鋼の石でいい感じじゃない？もしかして今のなんか別の人を追ってるんじゃないかっていうぐらいのもんだったよね。今負けるんですかこれで。今回デッドハードとスマチャクなんですが、じゃスマチャクで2回なんか逃げ切れみたいなやつがあるからさ、それやりたいんだけど、回復までいけそう。うわ、重傷のじゃん、しかも。なんすか、それ。重傷プラス早投げとかかな。あれって何？2回逃げられ判定になればいいんならいいけど、スマートな着地を使ってなら、結構めんどくさそう。まあ、このゲーム回そう。いや、ここなら多分スマチャク、お前使っただろ判定出るだろ。いいね。俺逃したの結構痛いんじゃないか。あー、まずいまずいまずい。ハントレスはな、ここ登ってこなくても、一段目与えられるからな。おばちゃんが殴られる。こっち来るんですか？危ないよ！やべ、危ない。絶対来ると思った今。直しちゃおっかな。こっち側の方がいいか。あ、これでも今ので飛び降りなきゃいけないのか。どっか行った。ああ、まずい。せっかく内が入ったのに。あ、どうも。やってる？なんか意図せずなすっちゃったな。回復したから許してくれ。おばちゃん、おばちゃん、なんかごめんな。なんか申し訳ねえわ。本当に音しなかったか分かんなかった。回復したから許してくれ。あ、やばすぎか。あそこ多分めっちゃ回りかけたと思う、クロちゃん。もう右側がすげえ忙しい。ちゃんと疲労回復するか。ここやろう。じゃあ誰か行くのが救助。お、救助されたよ。気にしないで、俺のことは。うわ、クロちゃん行ったな。一番待ってるのどこなんだろう。ここなのかな。やばすぎはあるけど、死人はないのかな。ここかな、クロちゃん行ったの。やばい、絶対こっち来る。しかも間に合わん、多分これ。いや、あー、上見てよ。こっち来るっしょ。いや、来ない。あ、来てるか。いや、来てないか。わかんない。鼻歌がでかすぎてわからん。あー、怖い、この位置。よし。はい、ナイス。なんか、ここじゃないっぽかったけどな、クロちゃん。なんか、もうちょっとこっち側の奥じゃね、やってたの。ここなのかな。あ、でも、あそこっぽいな。真ん中やりたいけど、真ん中あたりにいそう。あ、どうした？おばちゃんそこやってる。ここ怖いな。上やるか。上やってもう一回やって、スマチャクのやつを終わらせよう。チャージする。
これなかなか回らないのでは、発電機絶対爆発すんの、ここだな。バレてない、もしかして。あんなことないわ。ああ危なっ。あの上通されたらたまったもんじゃないっすよ。来んのかな、こっち。これで終わったっしょ、多分。あったけ。なんか俺追われてないな。あんま深追いしなそう。癒しの輪が効くわー、この位置の。重傷もほぼ意味ない。今って なんだっけ、 75% で回復できるんだっけ、50だっけ。ちょっと早いはずだよな、セルフケアより。これがいいわ。OK。真ん中終えてえな。あんまりスマ着の意味ないよな、俺さっきから。着地した瞬間毎回ダメージ食らってるから。あまりスマ着の恩恵が生きてないような気がする。発動はしてるけど。え？なんだ？どこにいんだこれ。わかんないけど上回すか。ここまで上がってくるのがそもそも労力だからね。ああ、クロちゃん行ったな。これ回ってるか？他の発電機。どうすか？さっき釣られてたのがナンシーか。おばちゃんがちょうど回してるあっち側でケースしたから。あ、待ってる発電機ねえな。これやばいね。おぶね、やっと一撃食らわなかった。初めて行かせた。おばちゃんがちょっといたの知ってたけど、降りた瞬間やべえって思ったけど、おばちゃんに。ああ、ちょっとまずいね。本当に行く先々にいるな、みんな。一生回んねんだけど、この発電機。ちょっとそろそろ回させてもらっていい？もう一生回んないんだけど、ここ。もう最悪や、もう先降りるかも。スマ着ねえし、ちょっとあそこ回んねえ、マジで。もうちょっと良さ回んないかな。釣り火が早いからなかなか発電機を回せんか。あ、ナイスナイス。あれ守るかな。めっちゃ回ってる発電機の近くにおばちゃん吸ってるから、これは救わしてもらえないかもしれない。誰今の俺悪くねえぞ。誰？あ、ナイスキューぞ。なんか知らん人ばっか来る。あー、これ間に合わなそう。この発電機ちょっと、これ 50% ぐらいになってるっしょ。もういいっしょ。俺多分発電機2台ぐらいは回してるぞ、もう多分。あ、大丈夫だ。これ回しきりたいけどな。キューさせてくれんのかな。あ、来たわ。先蹴るんかい。こちら行くか。回しきりてー。これ上から狙ってんじゃない、これ。上から狙われたらまず無理なんだけど。救助すっか。死ぬぐらいなら。あ、なんかあいつ何やってんだ。小窓から狙撃してるぞ。危ねえぞ、みんな逃げろ。お、何してんだクロちゃん。こんなとこにいんだ。何やってんだ。え、すげえみんなフラフラしてんな。みんなリーチですよ、皆さん。上回して、どっか行ってくれ。
で上回させてもらうかな。まあ何し終われると思うけどね。でこれどっかこの悠長にやってる間に1台回してくれれば通電まで行きますよ。あ、クロちゃん割れてんのい。クロちゃん頼む、粘ってくれ。あーちょっと頼む、もうここ回させて。いい加減、いい加減、俺ももう違う発電機回したい。あ、ちょっとクロちゃん、クロちゃんもうちょっとなんとかなら。でもあっちだってヤバすぎなかったんじゃねっていうか、それにかけるわ。あったらもう最悪や。ここでグレート出ない。あ、いや、いけるわこれ。よっしゃー、ナイス。クロちゃん終わり。じゃあな。どこやってんだろう。なんか1台つきそうだけどな、どっか。あ、ナイスナイスナイス、いいわね。ゲート横並びじゃね、しかも。なんかさっき感じるんだけど、気のせいか。なんでこっち来た。怖え、なんでこっち来たんだ。なんか見えてる、もしかして。アベジリ、こっち側とこの左側の共通側の方だよな。うわ、こっちが何もねえだろ多分。いけるか、俺以外全員リーチだから多分触らなそう。何かやってんのかな。いや怖え。来るとしたら多分こっち側だよね。やっぱケイトの顔も見たいけど後ろ見なきゃいけない。こんなことでされたらもうむちゃくちゃですよ。2本投げた。まあこっち側行くか。こっち側行かないと多分ゲート開けられないと思ったけど。うまっ。おい、肉壁の人。ここは多分無理やな。あ、来た。頼むぞ、俺信者、ま、後ろ回すぐ行くからな。頼むぞマジで。おじゃー、ナイスー。多分大丈夫だろう、ナンシーも。あぶねー。